しかない、ふるさとで海の広さを知りました。狭苦しい空の花の都で空の高さを知りました。もがき続けたこの世界で開き始めた夢の花をでかく咲かせるために、海しかないこの街に大好きな人と移り住みます。一番高いキーに、挑戦中です。海しかないこの街で海の広さを思い出します。海しかないこの街から新しい人生を歌います。夢を見て波に揉まれ溺れかけても手繰り寄せた秘密基地へ続くこの道、空もでっかいこの街からもっともっと高い空を目指そう。ふるさと捨てたあの日からどこに行くにも根なし草でも見つけたよ、もう一つのふるさと。海しかないこの街は愛しかない人が集う。海しかないこの街は愛しかない人が笑う。海しかないこの街は愛しかない人が歌う。海しかない茅ヶ崎は海しかない茅ヶ崎は、海しかない町、最近の2個上げキーで歌った。あ、出るね、余裕だ。なんか結構さ、そのなんちゅうの、こうこの曲とかはこう地類キーで最初作ってね、チューニングを下げたキーで作って、作ったから、こう何、実際のライブで歌うさキーが分かんなくて、ずっとで、まあ、とりあえず、まあ、わしチューニングが半音下げだから、まあ、半音下げの C というキーで、まあ、絶対音は B ね、それでやると、まあ、落ち着いていつでも出るね、いつでも出る声で、まあ、声がいいかなって、こうなんとなくこのゆったりとしたさ、海があるから、まあ、ゆったりとした感じで叫ぶっていう意味で、まあその絶対音で B がいいかなと思ってたの。でもなんかこうこの町に来てもう3ヶ月が経って、こう朝から絶叫しても誰もね、こう違和感を感じない町なんで、最近もう絶叫しまくってるじゃん、海でも家でも。そうなってくると、ちょっと落ち着いたバージョンだとなんかね、物足りねえんだよね。俺はまだこう落ち着くためにこの町に来たわけじゃなくて、もっと攻めるために、この町に来たもんで、だったらもっと上げたろうぜみたいな。でハンサム兄弟とかね、そういうバンドの時、ハンジバンドとかね、そういう時に何よく使ってた一番トップな音がいわゆる半音下げキーの D だから、 D のキーでやるとちょうどいい、ちょうど、まあ、バンドで一番使う絶叫キーだから、それにしたらこう何、こうさすがに初めの曲でスタジオじゃないところで歌うと、なんかね、さすがにここはね
縮こまってな、出にくかったんだよ。あ、出にくいのかなって、あ、出ないのかなみたいなさ、なんかこう言葉との相性かなといろいろね考えて、でそれでまあじゃあ絶対音の B でいいかと思ったんだけど、やっぱね昨日さ、こう俺が21、22ぐらいの時にね影響を受けた、先輩ね、今はこう蕎麦の職人さんなんけどがね来てくれてね、楽しい時間を過ごして、やっぱ攻めようということで今歌ってみたら歌えるね、全然歌えたなあ。ということでこの海しかない町はこの海で、まあこう茅ヶ崎の海はこう穏やかなね海なんだけど、この穏やかな海、そこに負けないようなね、もっとねこの穏やかな海をね世界に向けて発信する、まあ必要はねわしじゃないんだけど、そんなことをやる必要はね、でもこの海が好きなんで、この海だ、それはさ雨降りゃさ荒れるしね、え海はさいつまでもね、どんなこう穏やかな海でも危険とね裏腹だから、そういう意味も含めて絶叫バージョンでいきます。メンバーの皆さん、この曲は絶対音 D フラット、絶対音 D フラットの1625でいきますんで、よろしくなあ。いや気持ちいいな、やっぱ出るね、結局ね気持ちなんだよ声、歌って、歌は気持ち、気持ちが入らんとわしは出ないキーで作っとるからね、だからライブハウスで爆音の中でも言葉が伝わる、言葉がよく伝わってくる、こんな言葉が伝わってくる人はいないって言われることはそこなんだよね。もう普通のもう練習じゃ何、普通のテンションじゃ出ない声で歌を作っとるんでね、そういう、まあ、神通力的なものが生まれるんじゃないかと思ってます。ちゅうことでね、今日はちょっとテンションが高めなんで、朝から絶叫してもまあ出たねなあ。そんなわけで今日はこの辺でバイバイ。